の少年はサッカー部11歳となった少年はブラジルサッカー界の天才サッカー少年。この2人との出会いと仲間、運命の出会いから4年後、世界へと少年の名をキャプテン翼。もうすぐ試合が始まるね。準備はいいかい？緊張してるのかい？大丈夫、試合を楽しもう。よし、行くぞ。ついに、ついにこの時がやってきました。第1回ジュニアユースワールドチャレンジアメリカ大会決勝戦、日本対ドイツ。運命の一戦が今まさにキックオフです。パスを回す、翼くん。新田君、パスを回す。再開です。このパスをトラップ、アウト。ドリブルを見送る、鋭いスライディング。ジトー君、パスを出します。パスを回す、それそれ。翼君、ゴール前に持ち込んだ。アウト。この位置でバスケット。ボールが決まった。敵陣へ攻め込みます。そら、ヒューガ君、ここはパスに切り替えた。翼さん、これはゴールラインを割ります。ゴールキックから再開です。マーガス君、ロングパスを受けます。スライディングで止めた。ヒューガ君、パスを出します。ニタ君、素早く猫にかわす。これは見事にキャッチ。パントキックで大きく蹴り出した。パスを出した。なんと奪い返した。美咲くん、センターラインを越えて攻め込む。これは見事にキャッチ。パントキック、どこまで運べるか。ヘディングでのパス、体ごとぶつかっていった。かわして振り切った。ナイスプレーだね。ここまで見せます。翼くん、ロングボールを送る。翼君、ここは抜かせません。横をすり抜けた。連続突破で、ヒューガ君、ゴール前に持ち込んだ。パントキック、どこまで運べるか。
このパスをトラップ。翼くん、ここは抜かせません。敵陣へ攻め込みます。横をすり抜けた。止められない。ナイスプレー。横にかわして突破。これはゴールラインを割ります。長いパスが通った。敵陣へ攻め込みます。パスが決まった。かわして振り切った。ドリブルと見せかけてパス。翼くん、ここは勝負を避けた。横をすり抜けた。止められない。まずい。よしよ、ゴール前です。新田くん、素早く横にかわす。パントキック、どこまで運べるか。このパスは通らない。体ごとぶつかっていった。敵陣へ攻め込みます。ハルドビッヒ君、ロングパスを受けます。翼君、このパスをカットします。チャージが決まった。体ごとぶつかっていった。マイヤー君、このパスをカットします。石崎君、タックルも決めた。飛ばして振り切った。止められない。ナイスプレーだ。横にかわして突破。もらった。かわした。ここから一気に攻め込む。ヒューガ君、シュート。パントキックで大きく蹴り出した。タケシュボールを送る。ワンタッチで送る。ジントー君、素早くつなぎます。横をすり抜けた。止められない。ガンガンかわして突破。シュートを放った。パントキックで大きく蹴り出した。翼君、ここで奪った。チャージが決まった。よし、横にかわして突破。ナイスプレータイ。パントキックで大きく蹴り出した。これはここからシュートに持っていく。これは反応しているぞ。ゴール隅に決まった。やりました。全日本ジュニア、やったぞ。いかれ、いや、つよっ。